どうも、皆さんこんにちは。いつまでもダラダラとゲームしてたい中の人、エルダです。今回はブラックスワンを軸とした前半後半で使える編成例について紹介をしたいと思います。今回の虚構叙事に関してなんですけど、ブラックスワン、姫子、ジン、カフカ、このあたりを所持していないとかなり厳しくなっていますよね。アルジェンティア、クラーラ、ロビンなどをいろいろ採用した編成っていうのがありましたが、試してみたところどれも安定感には欠けてたなと思います。っていうか、育成状況だったりとかによって扱いづらいっていうところと、まあポイントが足りないってことが多々ありました。なんですが、ブラックスワンを使用した場合に限っては片方だけでも4番点クリアを安定的にできましたので、そちらの紹介を今回できればと思います。それでは早速解説していきたいと思います。まず今回の虚構叙事に関してですが、前回と違った難しさになっていますね。まずヘルタに関してですが、氷弱点の敵が全体的に少なく、人生削りとダメージが通りにくくなってます。これはかなり痛手かなと思いますね。逆に姫子は炎弱点が大量に散りばめられているため、いつも通りという感じになってます。ですがこれに関しては所持をしているかどうかで変わってくるので、炎弱点でかなり苦労するかなというところですね。続いて虚構叙事の救世主になっていたクラーラについてです。こちらに関しては今でも使えることは使えるんですが、敵によってはカウンターをさせてくれない攻撃をしてくる敵がいますので、こちらに当たるとなかなか倒しづらいなっていうのがあります。しかも結構硬いんですよね。なので難易度的にはかなり高いっていうところです。もちろんこちらの3人を使って無理やりクリアするってことは可能なんですが、以前のような使い勝手の良さっていうのは少しなくなっているなと感じています。ただ姫子に関してはめちゃくちゃ強いなっていうところですね。そのため今回は虚構叙事の接待に合わせることが大事となり、その中でも持続ダメージ持ちをうまく使う必要があります。ここで持続ダメージ持ちで相性がいいのがブラックスワンとなるわけですね。ブラックスワンに関してはアルカノを敵に付与することが可能です。これは蓄積するほどダメージが上がるのでかなり強いんですよね。ですが本来は溜まった総数も倒してしまった場合全て消えてしまいます。そういった効果があります。なんですが今回は反論を使うことで敵に移すことが可能となっています。これにより高ダメージのアルカナを維持しつつ敵を一気に殲滅できるため、ブラックスワンがとても相性がいいという風になっていますね。もちろん倒し方によっては消費はされるっていうのはあるんですが、必殺技とうまく組み合わせれば多くの敵を倒すことが可能となります。敵のターンが来るだけで消えていくっていうこともありますからね。ダメージとしてだいたい10万とかも出ていたのでかなり強力かなと思います。それでは編成例の紹介に行きたいと思いますが、実戦を見ていきながらやっていきたいと思います。それではまず前半で使える編成例について紹介をしたいと思います。こちら2つあります。まず1つ目、ブラックスワン、サンポ、ルアン、ホホとなります。こちらに関しては風特化ですね。サンポとブラックスワンで持続ダメージを大量に発生させて相手を行動前に倒す編成となります。この風化ダメージの組み合わせがめちゃくちゃ強いんですよね。ルアンがいない場合は4ダメアップの恩恵がないためダメージは下がるという部分はあります。また人生削りも弱くなるため相手の行動を止めきれないっていうところがあるんですよね。なのでルアンは必須なところとなります。オフに関しては他に変えるのは全然ありですが、安定感が変わりますね。またこの編成の場合ルアンは必須級に欲しくなるっていうところがあります。その他に散歩に関しては4凸にしておくと風化デバフの蓄積で持続ダメージの起動ができるようになるためかなり強力です。なので散歩が4凸ならこちらを使うのがおすすめですね。でこちらの編成に関しては後半でももちろん使用はできるんですが、前半の方が安定して4万を叩き出すことが多かったです。なので個人的には前半で使う方をおすすめします。顔はなしですよ。根は戻る。いずれ風に吹き落とされる。皆そこで深淵を迎えよ。
はい。お客様を裏切れと追加料金ですよ。最悪の力。準備はいい？焦らないで。はっ。みなそこで深淵を迎えよ。追加料金ですよ。楽しいですか？みなそこで深淵を迎えよ。準備はいい？こいつ焦らないで。続いて前半編成例の2つ目です。ブラックスワン、K ナイフ、ルワン、ギャラガーとなります。こちらの編成は炎特化となってますね。またルワンが入るのが結構大事なところとなります。でこの編成の注意というか、こちらの場合に関してはギャラガーの回復のタイミングでかなり苦戦する可能性があります。オートでもクリア自体は可能なんですが、回復のタイミングが悪いと一気に壊滅するということが多々ありました。安定感は風編成よりも落ちてしまいますので、手動で回復をコントロールする方が良かったりもします。なので風編成が揃えれないという方はこちらを使ってみるといいかと思います。またルアン枠に関してですが、アスターなどに変えることも可能です。なんですがルアンより適性が落ちるというところがありますので、だいたいスコアとしては3万3000から3万5000くらいまで自分の場合は下がりました。まあ、育成度合いによってはまだまだ出せるかなと思います。でルワンがいない場合に関してはアスターを試してもらって、まあ、少しでもポイントを重ねるっていうのが大事かと思います。練習しててよかった。みなそこで深淵を迎えよ。深淵を迎えよ。準備はいい？いずれ風に吹き落とされる。
最悪の力を。一発ド派手にいくよ。みなそこで深淵を迎えよ。少し休め。それでは後半の編成例の紹介です。ブラックスワン、カフカ、ヨミ、ポポとなります。後半についてはこちらの編成が安定的に4万クリアできた編成となります。しかもオートでいけますね。この4人の場合に関してなんですけど、相乗効果がもともと大きいので火力に関しては安定感が高いっていうところありましたね。そもそもブラックスワンのアルカナがいい仕事をしますので、アルカナの蓄積をうまくすることでダメージが出しやすいっていうのがありました。まあそれと伴ってカフカ、ヨミでさらに追い打ちをするってことができるので安定感良かったですね。ただしスワローグ戦の時に誰が捕まるかによって安定感が変わります。ヨミが捕まるとダメージ減が一気に減りますし、ブラックスワンの場合アルカナの蓄積が遅くなるため全体のダメージが下がるってことがあります。なのでこのあたりはちょっと運要素があるかなーっていうところですね。なのでなるべく手が召喚されたらすぐ倒せるようにしておくっていうのが大事になります。ただこれに関してなんですけど、オートでもそれなりに対処ができたので、まあ問題はないかなとは思います。まあ編成的にはかなり強いというところですね。でこちらに関して前半で使うっていうのもありなんですが、個人的には後半で一気に4万点出せるっていうのを思っておくと前半が安心できるので、まあやりやすいかな、プレイ自体がしやすいっていうのがあるかなと思います。みなそこで深淵を迎えよ。さようなら。パン、涙あめ、くれてあふれる。落ち着いて。殲滅執行、システム実行。さようなら。みなそこで深淵を迎えよ。あっちは俺様だけで十分だ。変数評価中。立ちなさい。涙雨クリティアフレル討伐開始、計算中。助けて、尻尾。痛くないわ。珍しい感覚だ。またか。計算中。面白い。協調よ。みなそこで深淵を迎えよ。すべてが消える。おらおら。落ち着いて。涙雨。クリティアフレル。さようなら。パン。助けて、シッポ。増援。減速完了。あっ
気は俺様だけで十分だ。変数評価中だ。みんなそこで深淵を迎えよ。システム実行。計算中。償ってもらうわよ。限界値超過。さようなら。戦滅執行システム実行。涙雨クリティアフルール家族。はい、ということで一通り実践を見てもらいましたが、いかがでしたでしょうか。まあ、今回の虚構叙事に関しては正直キャラ依存が以前より非常に高くなっているなと感じています。そもそもクラーラとかヘルタの対策がされてしまっているので、これに関してはねちょっと難しいなっていうところが正直あります。もうそもそもクラーラとか持ってない方もいますからね。その場合キャラ所持率によってクリア差がかなり出てくると思います。確実に片方を4万近く稼いで6万点を目指すっていうのがかなり大事かなと今後はなってくると思いますので、こちらが参考になれば嬉しい限りです。ということでご視聴ありがとうございました。今回の動画楽しかった、役に立ったという方がいましたら、よければチャンネル登録高評価をよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。